次に古谷典子君。古谷典子君、おはようございます。公明党の古谷典子でございます。今日はワクチンをテーマに質問してまいります。まず財務省に、お伺いをしたいと思っております。今日秋野副大臣おいでいただいております。よろしく、お願い申し上げます。7日に新型コロナウイルス、ワクチン接種の費用を国が全額負担していることをめぐり、財務大臣の諮問機関、財政制度等審議会では見直しを求めることでおおむね一致したという報道がございました。これは NHK の報道なんですが、毎日も全額国費負担廃止を、朝日、コロナワクチンそれは自己負担にと、読売ワクチン一部実費提案、全額国費見直し、とうとうですね、全紙こういう報道が出ました。特に、この季節性インフルエンザなどと同じように、接種希望者が費用の一部を負担する定期接種に移行する、など見直しを図るべき、との指摘がされたということであります。審議会の増田分科会会長代理は、終了後の記者会見で、重症化の程度や重症化率を見ながら特例的な措置は廃止をしていく方向で検討していくべきだと述べております。またこの NHK の報道でもですね、これに対して委員の間からも支援の緊急性は薄れているといった意見が出され、見直しを求めることでおおむね一致したということでございました。その緊急性が薄れているかどうか、ましてやそのコロナワクチンの法的位置づけを今後どうしていくか、これは専門家による精緻な議論が必要だと思っております。政府は希望するすべての対象者が年内にオミクロン株対応ワクチンの接種を受けられるように接種促進に向けて今取り組んでいる真っ最中でありました。こうした報道があるのはいかがなものかと、この接種化の加速化にブレーキをかけかねない、そのように思っております。この今回の財政審での議論、ワクチン接種費用の一部負担についてこの審議をお伺いしたいと思います。秋野財務副大臣。現在新型コロナワクチン接種は特例臨時接種として国費負担にて実施をしておりますけれども、仮にまん延予防上の緊急の必要性が認められない場合にはその特例は終了するということを、この点は国会でもこれまで説明がなされてきたとおりでございます。で、一昨日7日に財政制度審議会が開かれ、社会保障につきまして幅広い議論が行われました。数多くのテーマの一つとして新型コロナワクチンについても事務局から資料を提出しておりまして、接種費用の支援に関する今後の課題として感染症の状況の変化等を踏まえて重症化率や他の感染症とのバランス等を見ながら定期接種化を検討すべき、その際には特例的な措置は廃止すべきといった指摘がございました。で、この点は今後の検討課題として議論がなされているものでありまして、足元で行われているオミクロン株対応ワクチンの接種については特例臨時接種として全額国費で行っております。で、まずは希望するすべての対象者が年内にオミクロン株対応ワクチン接種を受けられるよう接種の取り組みを支援していきたいと考えているところであります。よって一昨日官房長官からも財政制度審議会の指摘は足元の接種加速の方針とは矛盾するものではないと説明をさせていただいているとおりでございます。で、国費の件にお触れになりましたので、買い上げについてご答弁しておきたいと思いますけれども、今回の経済対策におきましては、来年の秋冬用のワクチンを買い上げることとしております。で、また国産ワクチンの開発や、
ワクチンの国内製造ができる体制を確立しておくことは重要な課題であると認識をしておりまして、開発が成功した場合の買い上げにかかる予算もすでに措置済みでございます。いずれにしろワクチン接種にかかる対応は感染症法上の位置づけ、疾病の性質、他の疾病とのバランス等を踏まえ検討していくものと考えてございます。委員長、古谷紀子君。はい、多くのテーマの一つとして、これが扱われた、そして、今後の検討課題であると。またこのオミクロン株対応のワクチンについては当然のことながら、全国国費であるという、ご説明を頂戴いたしました。国民に今ですね、誤ったメッセージを発することがないよう、ぜひ丁寧なご説明をお願いしたいと思っておりますので、よろしくお願い申し上げます。副大臣、一問だけですので、ここでご退席いただいて結構でございます。ありがとうございました。今副大臣の方からも国産ワクチン等と、次に向けてのワクチンの予算についての答弁もございました。大臣にこれまでも何度も他の委員も質問している点でございますけれども、国内ワクチンの開発についてお伺いをしてまいりたいと思っております。で、次の、新たな感染症危機に備えるために感染症法改正案、今衆議院を通過したところでございます。早期成立を図るべきと考えております。で、コロナ禍におきまして検査体制、医療提供体制ともにこれとともに不安視されていたのが、ワクチンの供給の遅れでありました。これも私たち海外メーカーとの契約を早期に締結すべきだということも訴えてまいりました。また早くからコロナワクチンの国産化も、提唱してきたところでございます。今国内では数多くの企業、研究機関がワクチンの開発生産体制の整備に取り組んでいるところだと思います。国として最大の支援をすべきと考えております。私も昨年なんですが、山口県の光市にあります武田の工場を訪問してまいりました。本年4月19日副反応が少ないとも言われております組み換えタンパクワクチン、武田で生産をしておりますけれども、ノババックスのワクチンの新規承認がされました。本当にこれは、2009年の新型インフルエンザの教訓をもとに、国内でのワクチン製造体制を、整備しなければいけないということで、国費で工場を作りました。その後幸いにも SARS、MERS 日本に入ってこなくて、それでここが稼働することはなかったんですが、この度、少し改修をして、そしてコロナワクチンを製造することとなったということであります。社員たちも非常に高い、モチベーション使命を感じながら生産をしているという印象を受けました。で、国内で数多くの企業、研究機関がワクチンの開発生産体制の整備に取り組んでおります。国産ワクチンの製造拠点の整備に向けた取り組みの現状、国産ワクチンの開発状況についてお伺いをいたします。また合わせまして、新たな感染症が流行する事態に備えて、対応できるワクチンも早く開発をして、提供できる体制を整備するということが重要であり、ワクチンの国産化、国内製造を国家戦略として進めることが急務であると思っております。海外メーカーに比べてどうしても資本力の弱い日本の製薬メーカーが開発をし、そして治験をし、承認を得て、そして製造販売して、もうここに一貫した支援がなければならないと思っております。感染症に強い国づくりに向けまして、国内におけるワクチンの開発生産体制を構築していくことが重要であると思います。これに関しての大臣のご決意、伺いたいと思います。加藤厚生労働大臣。今回のコロナへの対応の中でも、やっぱり我が国におけるワクチン、
治療薬もそうでありますけれども、全体として研究開発、またそれを作る力が大変不足をしているということを認識をし、まあ、この間生産設備支援を行い、今委員が多分ご視察されたところもそうだと思いますが、今2社のワクチンについて国内で製造するということが今実現をされています。またワクチンの開発については、まあ研究開発の支援、また臨床試験の実施費用に対する補助、生産体制の整備に関する支援、まあ、さらにはワクチン開発が成功した場合の買い上げかかる予算、まあ、こういった措置を取っております。現在、まあ、そうしたことも背景に、複数社においては第3層の臨床試験を実施されているということで、まあ、これがいわゆる製品化につながることを期待をしているところであります。まあ、さらに今回、今のは新型コロナでありますが、今後の感染症に対するワクチンの開発できる基盤を作っていこうということで、昨年6月にワクチン開発生産体制強化戦略が閣議決定をされました。まあ、これに基づいて AMED において、先進的研究開発戦略センター SCADA の設置、また経産省においてはデュアルユースのワクチン製造拠点の決定などを行ったところでございます。また厚労省においては、臨床研究中核病院の連携により治験のデータを効率的に収集する基盤の構築等も合わせ行っております。まあ、こうしたさまざまな施策をしっかりと進めていくことで、国内でワクチンを開発生産できる体制、これを確立に向けてですね、さらに努力をしていきたいと考えております。古谷典子君。コロナの変異株、また将来の感染症に備えて質の高い国産ワクチンの製造、また海外ワクチン国内製造というものも長期的視野で積極的にぜひ取り組んでいただきたいと思っております。よろしくお願いいたします。次に、この足元オミクロン株対応のワクチンについてお伺いをしてまいります。新型コロナウイルスワクチンの接種間隔期間が3ヶ月以上ということで短縮をされました。で、このオミクロン株に対応したワクチン2種ですね、 BA.1 型、それから BA.4、5 型、どちらを接種すればいいのか、流行しているのは BA.5 なのになぜ BA.1 でも良いのか、国民や自治体で少し、混乱があるかというふうに思います。厚労省では2種類どちらも違いがないということを強調されています。はっきりとこの方針を示す必要があるのではないか、またこの違いがないという根拠についてお伺いをしたいと思います。まあ、先日感染症法の参考人質疑の中で国立国際医療センター、大曲国際感染症センター長に第8波への備えということを伺いました。まあ、それに対しては2つの政策が必要で、1つはやはりもうワクチン接種なんですね。このワクチン接種をもう加速化していく、これが第8波への備えだ、ということをおっしゃっていました。で、今、新型コロナ感染者は微増の状態にあるかと思いますが、新型コロナの影響って本当に予断を許さない、状況にあります。で、この新規感染者全国的に増えているようで、第8波の入り口に入りつつあるのかという懸念もあります。年内に再び流行が来る可能性、また年明けに大規模な流行が来る可能性というものを専門家が指摘をしております。やっと戻りつつある社会経済活動、何としても景気回復のために、これを戻してはならないというふうに思います。これにはワクチン接種が欠かせない。政府は国民に丁寧に理解を求めて協力を得なければならないと思います。ワクチン接種促進について、これは局長にお願いをしたいと思います。佐原健康局長。お答えいたします。オミクロン株対応ワクチンにつきましては、BA.1 か BA.4、5 かにかかわらず、現在のオミクロン株が流行している状況では、どちらのワクチンであっても、オミクロン株成分を含むことで、従来株ワクチンを上回る重症化予防効果があること、また新しいワクチンはどちらも2価のワクチンでありまして、今後の変異株に対しても従来型ワクチンよりもより効果が高いことが期待されます。
また安全性につきましても現時点で重大な懸念は認められない旨が関係審議会で報告をされているところでございます。このため接種対象者には種類を問わず、その時点で接種可能なオミクロン株対応ワクチンの接種をなるべく早期に受けていただきたいと考えております。また委員ご指摘のとおり、ワクチンの接種の促進、重要であります。こうしたワクチンの有効性や安全性に関する情報につきましては、リーフレットや Q&A を作成し、厚生労働省のホームページで公表することや SNS で発信するなど、さまざまな媒体を活用しながら国民の皆様への周知に取り組んでいるところです。引き続きこうしたさまざまな媒体を活用しながら国民の皆様に丁寧に周知し、できるだけ多くの方が接種を受けていただけるよう取り組んでまいりたいと考えております。古谷典子君。どちらも重症化予防に効果があるということでございますので、またしっかりその辺してらっしゃるとは思うんですが、さらに広報周知をしていただきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。次にワクチン定期接種の質問をしたいと思います。私も2003年初当選なんですが、その時からワクチンで防げる病気から、国民の命を守る、これに取り組んできました。当時はまだヒブワクチン、小児用の肺炎球菌ワクチンも定期接種化されておらず、子どもたちも細菌性髄膜炎の危機にさらされているというような状況でした。一つ一つ定期接種化を求めながら、その後、水疱瘡とか、直近ではロタウイルスのワクチンなどが定期接種化となりました。つどつど交付税措置の裏打ちが必要ですので、総務大臣にも要請をしながら定期接種化を進めてきました。当時20年あるいはそれ以上ワクチンギャップがあると言われておりましたけど、だいぶそれは縮まってきたのかなというふうに思っております。しかしまだ課題がございます。まずオタク風邪ワクチンについてお伺いしたいと思います。コロナ以外にも子どもを中心に注意が必要なのがこのオタク風邪なんですね。で、4年から6年の間隔で流行を繰り返している。で、オタク風邪、子どもを中心に流行しました発熱、また耳の下の腫れですね。またこのウイルス感染症で1000人に1人が難聴になる、という報告があります。先日もオタクで、難聴になられた方のお話を聞きましたけれども、聞こえないわけではないんだけれども、その必要な情報を聞き分けられない、それを絵にも描いてくださったんですが、日常生活に非常に大きな影響がある、ということであります。で、このワクチン接種、現在任意接種となっておりますので、対象者の4割程度しか受けておりません。で、このオタフク風邪による、難聴というのは治療が難しいそうであります。日常生活に非常に大きな支障を期待してしまう、ということで、このリスクを考えますと、誰でも公費で受けられる定期接種化の検討を急ぐべきではないかと思っております。これにつきまして伊佐副大臣にお伺いしたいと思います。伊佐副大臣。先ほどオタフク風邪に罹患されて後遺症で難聴になった若い女性のお話、副大臣室にも来ていただいて直接お話を聞かせていただきました。これは厚労省としてもこういうことを減らしていきたい、またなくしていきたいというふうに強く思っております。現在このオタフク風邪ワクチンにつきましては、2種類が、薬事承認をされていると。で、この定期接種に位置づけるかどうかについては、これまでも審議会において議論していただいておりまして、医学的、科学的知見等について今、整理を進めているというところでございます。で、この審議会の議論の中では、この接種後のワクチンを接種した後の副反応で、この無菌性髄膜炎というものがありますが、この発生頻度が非常にばらついている、つまりデータが不十分だというような指摘が今なされておりまして、しっかりとしたデータを集めていく必要がございます。そこで厚労省としては、今、小児科学会にも協力をしていただいておりますが、さらに呼びかけをさせていただいて、参加していただく小児科医の皆さんが増えるように努力をしてまいりたいというふうに思っております。古谷典子君。もう本当に検討が長すぎてですね、もういつになったら結論が出るのかと思いますけれども、もうしっかりと症例を集めて、定期接種化への議論を加速化してほしいと思います。次に帯状疱疹ワクチンについて、お伺いしてまいります。
この帯状疱疹ワクチン、コロナ禍で、急増していると言われております。まあ、それは免疫力が下がっているとかですね、まあ、コロナ感染で免疫細胞の働きがダメージを受けているとか、まあ新型コロナワクチンによって一時的に感染したときに似た、状況が生じる、まあ、いろいろ原因は言われておりますけれども、この帯状疱疹、私の学生時代からの友人は、まあ、持病があったんですけれども、帯状疱疹にかかって、であっという間に意識不明になって、まあ、亡くなられました。これもずいぶん前のことなんですが、まあ、それ以来その追悼の意味もあり、帯状疱疹ワクチンに取り組んでおります。で非常にすごい痛みがあるそうなんですが、虫に刺されたものなのか、あるいはジンマシンなのか、これ帯状疱疹だとこう気がつかない方もいらっしゃいます。ですので、まあ、早期に医療機関に診察を受けることが大事なんですけれども、それに至らない、まだ認知度が低い、ということもございます。で発症予防率を見ると、インフルエンザ肺炎球菌ワクチン、が 60% で、この帯状疱疹ワクチンは 97% と高いんですね。でこのように予防率の高い帯状疱疹ワクチンですけれども、接種率は最も高い65歳でも、まあ、4割程度にとどまっております。まあ、そこで、現在厚労省でもこの帯状疱疹ワクチンの、適接種化について議論が進められていると承知をしております。帯状疱疹の予防、重症化、後遺症を防ぐためにも有効な、この帯状疱疹ワクチンの定期接種化、これを一刻も早く実現すべきと考えます。この見解をお伺いしたいと思います。伊佐副大臣、よろしくお願いします。伊佐副大臣。委員ご指摘のように、この帯状疱疹につきましては、コロナ禍、またコロナ前からも増えているというふうに認識をしております。現在この帯状疱疹ワクチンにつきましては、2種類が薬事承認をされております。で定期接種化に位置づけるかどうかについては、これまでも審議会において議論をさせていただいておりますが、その議論の中では、例えばその期待される持続効果がどれぐらいかと、10年を持つのか、それ以上持つのかと、あるいは費用対効果、こうした評価を踏まえて、どの年齢層にどのタイミングで接種するべきかと、例えば60歳で打った後、70歳でもう1回打っていただいて、その次10年後80歳か、それとも60歳に1回打てばいいのかというところについて、今検討していく必要があるというふうに思っております。なお現在この帯状疱疹ワクチンの接種に関しては、自治体が独自に補助制度を設けているところもございまして、定期接種化ではありませんので、救済制度の対象にはならないんですが、ただこの例えば今回の補正予算で、臨時交付金というものがございますが、この対象にも措置されているというふうに伺っております。こうした論点について審議会で、しっかりと、先ほど一刻も早くというご意見もいただきましたので、しっかりと議論を前に進めてまいりたいというふうに思っております。古谷典子君。ありがとうございます。副大臣おっしゃいましたように、いくつかの自治体ではすでにこの助成を始めているところもございます。でしかしですね、助成って大体1回だけなんですね。3000円から5000程度の助成を行っているというところが多いんですけれども、そうするとこの8年後再び接種が必要になった際の助成というのは、ほとんどがないというような状況でもございます。地方議員さんたちも、やはり高齢者のためにここの助成をしたいという動きをしている自治体もございます。国としてもそれにこうして、先ほどおっしゃったように、有効性とか費用対効果、また、その対象、こういうことを加速化をさせて、調査をさせて、定期接種に向けての議論を加速化してほしいと思っております。最後に、これはもう時間ですので、指摘にとどめておきたいと思います。今、予防接種基本計画が、予防接種施策の、総合的かつ計画的な推進を図るため、中長期的なビジョンを示すものとして、平成25年に策定をされ、今、検討中だというふうに伺っております。5年の見直しということなんで、もうすでに7年経っているということで、コロナで少し議論がストップしていたものと思われます。で計画、
この総合的な計画を推進する基本的な方向とか、国、地方のまた関係者の役割分担とか、そういうものをしっかりとこの計画に位置づけてほしいと思っております。この3年近くに及ぶコロナの知見等も踏まえまして、充実をしたこの基本計画策定の議論を進めていただくようお願いをして質問を終わりたいと思います。ありがとうございました。次に大西君。